ちょっと、こんな大事な時にアツトはどこに行っているの？父の葬式後、引き継ぎに追われていた会社に兄嫁のマリさんが乗り込んでくる。マリさん、きちんと許可を取っていただかないと困ります。後で兄にも連絡させますので、今日はお引き取りいただいてもよろしいでしょうか。何を偉そうに、私に指図するんじゃないわよ。いいからアツトはいつ帰ってくるの？私の話は聞かず、自分の要望のみを一方的に話すマリさんに、ため息をつきたくなる気持ちを抑え、私はなるべく穏やかにマリさんの問いに答える。兄は今、私の代わりに取引先の方に挨拶に行ってくれています。戻りの時間もわかりませんので、一度お引き取りをお願いします。私の答えを聞いた途端、マリさんは顔を真っ赤にして、般若の形相で私を睨みつけてくる。なんですって？なんでアツトがあんたの代わりに挨拶に行っているの？調子に乗るのも大概にして。アツトはあんたがこき使えるような立場じゃないの。身の程をわきまえなさい。え？立場ってどういう意味ですか？マリさんは驚いていて言葉を失っている私を気にも留めず、高圧的な態度で予想だにしない言葉を口にする。高卒の出来損ないがしゃしゃり出るなって言っているの。今日からは前社長の長男であるアツトが社長で、私が社長夫人になるんだから、無能は全員クビ。いくら親族でも容赦しないから。そう言い、マリさんはわざとらしく私に目線を向け、いやらしく口元に弧を描いた。え？社長って、何？自分が社長になるつもりだったわけ？高卒の出来損ないのあんたが社長だなんて、会社を潰すつもり？冗談も大概にしなさいよね。ニヤニヤと笑いながらマリさんは、私を卑下する言葉を繰り返す。だいたい、前からこの会社のやり方は気に入らなかったの。お父さんも、こんな高卒の出来損ないに仕事をさせてるんだから甘いのよ。そうやって子供を甘やかせるんだから、早死にしたんじゃない？今、なんて言いましたか？あなたみたいな無能を働かせたばかりに、お父さんは亡くなったって言ったのよ。最初はいつものマリさんのざれ言だと思い、聞き流していた。しかし、父の死を私の責任にされ、私はだんだんと怒りが募っていく。父や母の努力も何も知らず、私や兄がどんな気持ちで父の会社を守ろうとしているのかも知らないくせに。私が怒りを前面に出し、マリさんを睨んだその時だった。私の名前は里美。父の経営する会社で働いている、独身で35歳の OL。若い頃に一から会社を立ち上げた父には詳細があったようで、今ではそこそこの従業員を抱える企業にまで成長している。もちろん起業してすぐは借金を抱えることもあっただろうし、幼い頃から私は両親が大変そうにしているのを近くで見てきた。そんな私が高校3年生で進路の選択に迫られた時、真っ先に浮かんだのは、会社の代表として表立って社員を引っ張っている父や、事務的な裏方業務をメインで行っている母を支えたいという考えだった。両親は自身の会社を継ぐことを強要したりはせず、大学に行って自分の好きな道に進むことも勧めてくれたが、私の希望は父が苦労して立ち上げた会社の役に立つことだった。父の会社に入社した当時は、社長の娘と色眼鏡で見られることも多く、中堅社員からは分かりやすくごまをすられ、若い社員からはコネ入社と陰口を叩かれる日々が続いた。それでも私が父の会社に入社したのは決して楽がしたかったわけではない。両親の会社を支えたいと心から思ったから。その一心で私は周りの目も気にせず、ただひたすら仕事に打ち込んでいく。すると徐々に周りの目線も変化していった。里美さん、この資料の作り方を教えてほしいんですけど。ああ、ここなら以前まとめたものを持っているわ。後からメールで送るから確認しておいて。ありがとうございます。助かります。次第に周りの社員からも頼られることが多くなっていく。
中でもベテラン社員の有田さんは、私を最初から社長の娘という色眼鏡で見ることなく、業務のいろはを丁寧に教えてくれた一人。有田さんのおかげで私は会社のことをより一層知ることができていく。私は父と同様に有田さんのことも尊敬し、二人に少しでも追いつけるようにと日々努力を続けていった。一方、2歳上の兄、篤人は経営の勉強をするために大学に進学し、卒業後、父の会社に入社した。私と兄の関係は良好で、社長の子供というプレッシャーに負けないよう、お互い父の会社で仕事に奮闘した。そんな兄は、大学で知り合ったマリさんと交際し、結婚する。兄から結婚の報告を受けたとき、私は心の底から喜んだことを覚えている。ご結婚おめでとうございます。兄をよろしくお願いします。結婚の挨拶の時、マリさんと二人で話す機会があったので、私はお祝いの言葉を送った。しかし、マリさんは怪訝そうな表情を浮かべる。ああ、さとみさん来てたの？そういえば、アツトに聞いたけど、あなた高卒なんだって？そうです。少しでも早く両親の手伝いをしたかったので、進学はせず就職することにしました。そんなこと言って、本当は楽したかっただけなんでしょ？高卒の考えほど浅はかなものはないわね。世の中ってそんなに甘くないのよ。あからさまに嫌悪感が含まれたトゲのある言い方に、私は思わず眉をしかめてしまった。それ以降もマリさんは、兄や両親がいるところでは表立って言ってくることはないが、二人だけになると途端に嫌味を言ってくるようになる。あらさとみちゃん、相変わらず気品のない格好ね。あなたがそんなんだとアツトの格まで下がっちゃうじゃない。はい、すみません。それに加えて、何かとかこつけて会社へやってきては、我が物顔をして会社を闊歩するマリさん。そんなマリさんに、私は正直うんざりしていた。しかし、マリさんと話す時の兄の幸せそうな顔を見ると、とてもじゃないが、兄にマリさんのことを言う気にはなれなかった。そんなある日、いつも通り仕事をこなしていると、息を切らした有田さんが、慌てて私の元へ駆け寄ってくる。さとみさん、社長が。どうかしたんですか？会議中に頭を押さえて倒れてしまって、今救急車を呼んでいます。早くこちらへ。はい。有田さんは私に早口でそう言うと、父の元へ案内してくれた。父さん。会議室へ向かっている最中、兄の父を呼ぶ悲痛な声が聞こえてくる。私はただならぬ事態であることを察し、さーっと血の気が引いていくのを感じた。私がそのまま急いで会議室へ入ると、父はすでに意識を失っており、兄が父を呼び続けていた。そんな、お父さん。私も一緒に救急隊が到着するまでの時間、父を呼び続けたが、父が目を覚ますことはなかった。父は救急車で病院に運ばれたが、そのまま他界してしまう。くも膜下出血で病院に着いた時にはすでに手遅れだったと聞かされた。いつも明るく太陽のような存在だった父を失い、私たちは悲しみに暮れる。あまりに突然の出来事に、私たちは現実を受け入れることができないまま、葬儀が執り行われた。私たちは3日ほど休みをもらった後、仕事に復帰する。社長という立場におごらず、現場の第一線で仕事に取り組んでくれていた父が抜けた穴は、あまりに大きかった。私は父の偉大さを改めて実感しつつも、社員が混乱しないように対応に追われていった。さとみ、ここの取引先の挨拶はまだだろ？俺が今からアポを取って行ってくるよ。ごめんね、お兄ちゃん。私の仕事なのに。何言ってるんだ。こんな時はありがとうだろ。みんなで力を合わせて頑張っていけばいいんだから。うん、ありがとう。兄に取引先のデータや今後のことをまとめた資料を渡して見送った後、私は自分の持ち場へ戻る。すると、受付の社員が慌てて私の元へ駆け寄ってくる。さとみさん、篤人さんの奥様がいらしておりまして、篤人さんの不在を伝えたのですが。マリさんが？
困った表情を浮かべている受付の社員を見て、私はなんとなく事態を察する。うちの会社は基本的にアポを取った人か、社内の人間が入室を許した者しか入ることができない。おそらくマリさんが許可なしで中に入れろと騒いでいるのだろう。そう思っていたら、事務室の扉がバンと音を立てて乱暴に開いた。ちょっと、こんな大事な時にアツトはどこに行っているの？マリさんがものすごい剣幕で私に詰め寄ってくる。マリさん、きちんと許可を取っていただかないと困ります。後で兄にも連絡させますので、今日はお引き取りいただいてもよろしいでしょうか。何を偉そうに、私に指図するんじゃないわよ。いいから、アツトはいつ帰ってくるの？私の話は聞かず、自分の要望のみを一方的に話すマリさんに、ため息をつきたくなる気持ちを抑え、私はなるべく穏やかにマリさんの問いに答える。兄は今、私の代わりに取引先の方に挨拶に行ってくれています。戻りの時間もわかりませんので、一度お引き取りをお願いします。私の答えを聞いた途端、マリさんは顔を真っ赤にして、般若の形相で私を睨みつけてくる。なんですって？なんでアツトがあんたの代わりに挨拶に行っているのよ。調子に乗るのも大概にして。アツトはあんたがこき使えるような立場じゃないのよ。身の程をわきまえなさい。え？立場って、どういう意味ですか？マリさんは驚いていて言葉を失っている私を気にも留めず、高圧的な態度で予想だにしない言葉を口にする。高卒の出来損ないがしゃしゃり出るなって言っているの。今日からは前社長の長男であるアツトが社長で、私が社長夫人になるんだから、無能は全員クビ。いくら親族でも容赦しないから。そう言い、マリさんはわざとらしく私に目線を向け、いやらしく口元に弧を描いた。え？社長って、なーに？自分が社長になるつもりだったわけ？高卒の出来損ないのあんたが社長だなんて会社を潰すつもり？冗談も大概にしなさいよね。ニヤニヤと笑いながらマリさんは私を卑下する言葉を繰り返す。だいたい前からこの会社のやり方は気に入らなかったの。お父さんもこんな高卒の出来損ないに仕事をさせてるんだから甘いのよ。そうやって子供を甘やかせるんだから早死にしたんじゃない？今、なんて言いましたか？あんたみたいな無能を働かせたばかりに、お父さんは亡くなったって言ったのよ。最初はいつものマリさんのざれ言だと思い聞き流していた。しかし、父の死を私の責任にされ、私はだんだんと怒りが募っていく。父や母の努力も何も知らず、私や兄がどんな気持ちで父の会社を守ろうとしているのかも知らないくせに。私が怒りを前面に出し、マリさんを睨んだその時だった。おいマリ、何をしているんだ？兄が慌てて事務室へ戻ってきた。ちょっと、社長であるあなたがいろいろ動く必要ないのよ。トップなんだからあなたは座って指示しているだけでいいの。マリさんは勝ち誇ったような笑みを浮かべるが、そんなマリさんに駆け寄った兄は慌ててマリさんに訴える。何バカなこと言ってるんだ。マリには言っていなかったが、俺はこの会社を継がないんだよ。え？何のことか分かっていないマリさんは、きょとんとした顔をしている。俺は社長じゃない。社長は里美なんだよ。は？里美ちゃんが社長ってどういうこと？実際、私が会社を継ぐことはかなり前から決まっていた。私は少し前から父の仕事を一部手伝っており、その甲斐もあって、今回のような不測の事態でも落ち着いて対処することができた。本来であれば、兄が会社を継いでいただろうし、私自身も会社を継ぐつもりはなかった。純粋に仕事に取り組む両親に憧れて会社の役に立ちたかった。そんな気持ちは私の仕事に対する姿勢を奮い立たせ、気づけば周りの社員も私のことを実力で評価してくれるようになっていた。そんな中、父と兄に呼び出されたのはつい1年ほど前のこと。お前、会社を継ぐ気はあるか？社長室に呼ばれ、いきなり父からそう問いかけられた。いきなりどうしたの？だって会社はお兄ちゃんが継ぐんでしょ？アツとは関係ない。
お前自身の意見を聞いているんだ。どうなんだ？私は会社を継ぐとか継がないとか、そんなこと気にしたことないよ。ただ、お父さんとお母さんの作ったこの会社を守っていきたいと思っているんだよ。父の真剣な目を見て、私も自分の正直な気持ちをありのままに伝えた。すると、それまで黙っていた兄が突然、口を開いた。な、俺の言った通りだろう、父さん。里美はこの会社のことを誰よりも考えているんだ。だからこそ、俺は次期社長に里美を推薦したいと思っている。お兄ちゃん。兄の言葉を聞き、父が再度私の方を見る。お前はこの会社を背負う覚悟があるか？決して楽な道ではない。お前の判断一つにたくさんの社員の未来がかかっているんだ。父の厳しい言葉は父親としてではなく、会社を背負ってきた社長としての言葉であった。私は自然と背筋が伸びるのを感じ、深く深呼吸をする。お兄ちゃんたちが私を評価してくれるなら、この会社を継ぎます。その覚悟もできています。こうして私は正式な父の後継者となった。まだこの事実は私たちの口約束のみだったため、正式には知らされておらず、社内でも上の立場の人にしか知らされていなかった。そんな、じゃあ、アツトが社長じゃないってことは、私は社長夫人じゃないっていうの？そうだ。俺は裏方業務に回って、母さんと一緒に里美をサポートすることにしたんだよ。真実を知ったマリさんは、それでも納得がいかないといった様子で、私をきっと睨みつける。どうしてなの？アツトが社長でいいじゃない。高卒の出来損ないが社長なんて、会社の人たちが認めるわけないわ。こんな奴が会社を継いだって、すぐに会社が潰れるに決まってる。そんなことありません。ヒステリックに叫び散らかすマリさんとは対照的に、落ち着いた声が静寂に包まれた事務室に響く。そこには有田さんをはじめ、私が入社してからお世話になっている社員が揃っていた。里美さんは会社や社員のことを考え、常に社員の鏡として私たちを導いてくれています。部外者にとやかく言われる筋合いはないし、誰がどう言おうが、私たちは里美さんについていきます。みんな。有田さんの言葉に、他の社員の人たちからは拍手が湧き起こる。うるさい。こんな会社潰れちゃえばいいのよ。こんな出来損ないを社長として認めるなんて、あんたたちもどうかしているわ。いい加減にしてください。自分の非を認めず、わめき散らすマリさんに、私は精一杯の力を込めて怒鳴りつける。いきなりの大声に、みんなの視線が私に集まる。マリさんが何と言おうと、私がこの会社の社長です。この会社を、そしてこの会社に勤める社員を悪く言うことは絶対に許さないです。私の毅然とした態度が気に入らなかったのか、里美さんは近くにあったデスクの上の書類を床に投げ散らかしながら、子供のようにダダをこね始めた。何よ、高卒のくせに。私に歯向かうなんて生意気なのよ。黙って社長の座をアツトに譲りなさい。もうやめてくれ。兄の怒気を含んだ物言いに、その場は再びしんと静まり返る。これ以上里美や会社に迷惑をかけないでくれ。もう限界だ。マリが社長夫人にこだわるのも、会社のためじゃなく金のためだろ。俺と結婚したのも金が目当てだったってことは薄々気づいていた。ハツト、何言ってるの？もう限界なんだ。一緒に暮らしていればマリも気持ちを入れ替えてくれると思ったけど、ダメだったようだな。マリ、離婚しよう。離婚ってどういうことよ？私のこともう好きじゃないの？ねえ、どうしてそんなひどいこと言うの？前から考えていたんだ。それなのに大切な家族や会社まで馬鹿にされて、俺はもう耐えられない。すぐに離婚に踏み切らなかったのは兄なりの優しさだったのかもしれないが、それをマリさんはいともたやすく踏みにじった。ここじゃ迷惑になる。あとは家に帰って話そう。ちょっと待ってよ。ねえ、アツト。そう言い、兄は私とその場にいた社員に謝罪をし、マリさんを連れて会社を後にした。その後、
離婚を渋るマリさんだったが、兄が離婚調停にまで持ち込むというと、費用を払うことができなかったマリさんは、しぶしぶ承諾した。社長夫人になることで、贅沢な暮らしができると思っていたマリさんは、すでにカードで散財してしまっていたらしく、借金をする羽目になっていた。兄と離婚したことで、その支払いをすべて背負わされたマリさんは、朝から晩までアルバイトや夜の仕事に追われる毎日を過ごしていると聞いた。一方、私は日々社長としての業務に追われている。まだまだわからないことも多いが、兄や母を含めた周りの人々に支えられながら、なんとかこなしていっている。これからも大切な家族と社員を守ると誓い、今日も仕事に励むのだった。